もノブチャンネルテイションです。はい、ありがとうございます。じゃあ、はい、今日ゴールデンウィークね、露店の出店の何日目だか10日目か、 あと2日だな。8まででっから今日7日なんで、今日と明日で終わりでございます。いや、さすがにさすがに体がコトコトでございます。えい、おはようございます。さすがに疲れてきたな。そうでもないけどね。つくごめん、すごいだおめ、若いだなおめ、うん、俺なんておめ、朝起きておめ、朝おめ、生まれたての子馬みたく足カクカクやってるおめ。それはいつも関係ないけど、そうだ。あ、そうだ。お兄ちゃんも元気なようですね。まあ、とりあえず、今からね、ちょっとセディテカシマさんの方に向かって、今日も一時元気に仕事をしたいと思います。昨日はちょっとね、中野のあの平日みたいな感じで静かだったんだけど、今日はどうかな、忙しくなってくるかな。はい、風もなくてもいいやな。天気もいいし、風もいいな、今日な。はい、とても天気いいんですよ。はい、はい、到着しましたね。じゃあね、現場の方に向かって今日も一日頑張ります。じゃあまたね。じゃあね、はい、テントの方に来てね、今ね、はい、開店準備の方着々と進んでおります。あ、お兄ちゃん冷凍庫から氷でも出してるの、はい、かき氷用の氷出してるようですね。はい、よいしょ。はい、お客さんもね、ちらほらちらほらって出てきたようでね、まあそんなにまだいっぱいいっぱいいるわけじゃないんで、まあ今からでしょうね、今日はね。よし、本当に天気いいな今日。青空が広がっております。よし、まだお客さん来たか。よし、ちょっとね、お客さん来たようなんで、とりあえずまた後で会いましょう。はい、はい、はーい、じゃあね、はい、時間も経ってね、はい、人もちょっとずつ増えてきましたね。はい、駐車場ほどのバスとかね、あれ観光バスじゃなくて子供たちの多分遠征バスだね、練習試合とかそういうのがちらほら今日あたりあるんじゃないかと、ね、はい、私もバナナを作ったりしてお客さん来るの間違いですね。はい、お兄さんはね、はい、いつもの追加焼きそば焼いております。はい、いらっしゃい、いかがですか。はい、一応ね、お客さん前通ったから声かけしてね。はい、こんな感じでね、とりあえずやっとります。まずはな、お客さん来るのまずだけしかないから、うちらはね、ママちゃんもまだ来ねえしな。まあ、お兄ちゃんと仲良くやってます。あ、本当に天気いいな。なんか今日もポコポコすから、もう昼寝がしたいぐらいいい天気でございますね。お、来たかな、まだお客さん来てるので、まだ遊びましょう。はい、はいよー、どうもー。じゃね、はい、ママちゃんがやってまいりました。はい、どうも、おはようございます。はい、おはよう。はい、ゆうたくんもやってまいりました。ゆうたくん朝からチョコバナナを食べてます。どうしたんだおめ、首が痛いっすだけど、首痛い、寝違えたのか。寝違えたの。え、できねえ、下に向けんのが痛いの。どんな形で寝てたんだおめ。ジョジョみてえなあいつだおめ。俺なんかな、おめ何年も寝違えなんかしねえな。ああ、ゆうたくんは今日宿題しながらいるんだね、うん、バナナ食べ終わったら宿題やってください。やりたくねー。やりたくねーっすな。やりたくねーっすもやっからいいんだ、うん、まあ俺は全然やんなかったけど、ゆうたくんは宿題 やっからまでいいよ。今日ね、あの学校から帰ってくるというのはまず宿題です。まず宿題ですから、いいことだと思います、うん、俺とは全然違います、うん、はい、じゃあね、とりあえずママちゃんもゆうたくんも来たんで、ないつものようにね、また普通にみんなで仕事をしたいと思います。いや、本当にあったかいな、今日。はい、お山も綺麗でございます。何時頃だったら人出てくるのかな。まあ、普通の土曜日と変わんないでしょうから、ね。そんな風になるのかな。よし。あとは、キミちゃん登場するの待っててもいいかな。よし。じゃあ、また後で会いましょう。いや、まったりしてんな。じゃあね、はい、10時ぐらいになったのかな、ね、お客さんの数もね、ちらほらちらほら増えてきたようでございます。天気もいいしな、鯉のぼりが、はい、元気に泳いでおります。なんかちょうど心地よい風だな、これ。ちっちゃい子供なんかもね、ちょこちょこ出てきましたね。いや、
天気良すぎて眠いやこれ。まあ昼寝してたら知り合いに起こされました。じゃとりあえずまたね。はいはい、じゃね、はい。うちのテントの方もね、ちょこちょこお客さんが来てるようですね。はいはい、可愛いワンちゃん連れた人がいます。ここのね、施設箇所はね、ドッグランドがあるんで、ね、ワンちゃん連れの お客さんが結構いるんですよね。はい。なんだ、ミニチュアシュノウザーかな。あ、犬も疲れるような車にずっと乗っかってたな。うん。そんな時はね、やっぱりここのドッグランで、のびのび走り回ってほしいと思います。はい。お。これもう間に合われてる。込みだったから。はい、どうも。暇だな。まだ。疲れね。何？疲れだ。疲れた？ただいるだけで疲れとな。え？山だから疲れた。ああ、寝てるわ。俺さっきよ、昼寝したっけ起こされちゃってよ。この方に。あ、寝てる寝てるだってから。思わず起きちゃったよ俺。昼寝してる人多いな。だよね。昼寝にばかり。昼寝してる人ばかり。まあここはな、昼寝してこう休憩所だからいいんだ、ちょうど、はい、昼寝してます。よし。まあ今日もなんか多分午後にならないとまともに人出てこないんで、午前中のうちはね、はい、ゆっくりまったりやってます。よし、またねー。おー、じゃあね、お昼もねちょっと回った頃なんですけど、はい、だいぶ車増えましたね。バイカーの方も増えてね。なんか俺のテントの前に見たことある人がいますから、ね、見たことあるわレゴよ。どれどれどれ、この髪型とこの格好は当然大と聞いちゃうんじゃないですか。おいどうも。なんだおめえ今。竹ちゃんいねえから買って帰ろうとしてる。人間じゃねえこの野郎おめえ。すいません。おめえいなくて寂しがったぞこの野郎。どうした、今日休みか。今日用事あってこの辺取ったから。前取ってアメリカンドッグだけ買って帰ろうかなと。後頭部も酔っちゃった。酔っちゃった。おめえ昨日の夜来んじゃねえかと思って待ってたけど来ねえしよ。昨日の夜はもう疲れちゃったんだべ。疲れちゃった。帰っちゃったんだべ。この前は通ったんすけど、前は通ったけど夜勇気がなかった。夜勇気がなかった。また構われちゃうと思って。もう目が端っぽしっぽしちゃった。おねえ、何それお昼飯。いや、そうです。あ、そうか。いや、さっき弁当買って、まあちょっと小腹空いてたから。ほんで弁当とこれいいね、けんちゃん。はい、じゃあまあゆっくり食ってってください。はい、ええゆっくり。いや、ちょっと時間なくて。あ、違う、まあ、出かけたな。出かけです。ほんとまあいいよ、顔見れたから来たや、満足だ。すいません。弱満足じゃ。あ、はい。じゃあとりあえず明日は片付けすから。はい、行きます。時間通り来てください。あ、わかりました。よし、待ってろ。よし、じゃあなんか今日は金ちゃん遊びに来てくれたんで、ハッピーな一日になりました。じゃあまたなんて。いやいやいや、金ちゃん、なんだおめえ、何くっついてよおめえ、早く帰れこの。おめえ忙しい忙しいってここから離れらんでな。駐車場に来たっけ、なんか知り合いちょこちょこ来て帰らにくくなったな。困っちゃったな。なんかお兄ちゃんはもう暇だから帰ってカノチョロに餌やるってたと。爆弾発言。カノチョロに餌やから取ってきたよ。この辺さ、なんか言って、なんかあなたたち二人の後ろの青空がすごいな。いい空だぞこれ。こういう時あのビニールしてた日でもう寝転がりでもな、ビールでも飲んでは。あ、今からエレキくれてさ、いいね。エレキ？赤みだりな。ライスも来るっすかな。あ、キちゃん頑張ってな。あ、お出かけ車の運転気をつけて。はい、じゃあお気をつけて。はい、じゃあねー。よー、じゃあね、あれだ。さっきさ、一回俺荷物取りに自宅に戻ってカメラ忘れてきて、今カメラ撮ってきました。カメラないうちに、なんか友達とか遊びに来たんだけど、ね、撮影しようとしたらカメラがなかったです。ってことでカメラも撮って、セディッティに帰ってきましたね。よし。いや、風強くなってきたね、あれ。見っかな。ね、鯉のぼりがさ、あれ、真横向いて上まで行くぐらい、ね、風がなかなか強いですね。よし。いや、まあテントは今回飛ばされなそうだけど、結構風強いんでね、ちょっとゴミ飛んだりしないように気をつけながらね、ちょっと仕事をしたいと思います。よし、じゃあどうぞテントの方にまだ戻るんで、よし、また後で会いましょう。はい。
いよーどうもー。いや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 、カメラ忘れてさ、車で帰ってきてさ、疲れのマックスピークで4時くらいだったかな、さっきな4時から今7時なんですけど、夜の7時まで寝てました。まあ、お店自体はこんなに忙しくなかったんだけどね、疲れ溜まってたんだな。ちょっと5分10分寝っかと思ったけども目覚ましたら、はい、夜でした。はい、7時になってました。どうだったって聞いたら、まあこんなに忙しく寝かったって言ってましたけど、はい、君ちゃんもさっさと帰ってました。じゃあとりあえずだいぶ寝ちゃったんで、一回テントの方にね、もう一回行ってみます。はい、はいよー。じゃあね、はい、テントの中に来ましたね。はい、車の中で寝てて、テントの中来たのはいいけど、もうちょっとするともう店終わりですね。よし、ゆうたくんがゲームやってます。CM 用語やめろ。まーちゃん、すいません、寝てました。うん、疲れちゃったよ。お兄ちゃんはいつものスタイルで携帯出てます。うん、お客さん、え、何？めっちゃ寝てた。ああ、パパ疲れちゃったな、さすがにな。うん、今日はでももうそろそろ終わっからさ、いいべな。よし、まあ外見てもさ、もう暗くなったし、お客さんのな足取りもほんなに、あ、足取りってお客さんの数もほんなにいないようなんだよ。そもそろそろ締めたいと思いますね。よくしょ。いや、さすがに10日目だからな、なかなか体に応えますよね。今日やった後、明日やった終わりなんで、ね、もう一踏ん張り頑張りたいと思います。めっちゃ難しいよね。だから新しいゲーム取ったんですか、また、うん、そうですか。じゃあそういうことで、今日はね、こんなもんでどうかしてみたいと思います。よいしょ、おくいしょ。お、お客さんが来たようなんで、邪魔だぞで、おい、はいよー。じゃね、俺がね、ちょっと車に行ってね、お昼寝してるじゃね、なんかお土産持ってきてくれる人だね。はい、お土産、お土産差し入れな、うん、うん、知り合いな、地元の知り合いが、はい、柏文字のたい焼きを持ってきてくれました。あ、ありがたいね。うん、うん、はい、感謝します、いただきます。これね、地元のあのうちのところの柏文字のたい焼きなんだな。たい焼き屋さんなんだな。メインがたい焼き屋さん。これもな、地元じゃ有名なたい焼き屋さんで、塩さんって言ってね。昔俺の YouTube も一回やっていたな。うん、あ、ありがとう塩くん、いただきます。君たちも戻してったんだな。行こう。ああ、ゆっくりゆっくり。よし。じゃあすいません、いなかったけど、ごちそうさまです。後でゆっくりいただきます。はい、邪魔だに、はい。おいおい、じゃあお客さんも帰りました。まあ、ということで、ね、本日、ね、露天出店10日目、ここら辺で動画の方を締めたいと思います。なんだ、桃鉄どこ行っちゃったの？桃鉄行ったの？まあいいや、はい。じゃあ、そういうことでまた皆様会いましょう。はい。グッドボタン、チャンネル登録よろしくね。バイバイ。動きもしれないです。まったねー。